里崎チャンネル。こんにちは、これ本当私のいつも思うことなんですよ、はい、キャンプに取材に行くじゃないですか、はいはい、キャンプって実際その見に行って、うん、どこ見たらいいのっていう、なんかそのもしかしたらファンの方は選手に会いに行く、うん、選手を見に行くってあるんですけど、うん、その解説者って取材をしに行くわけじゃないですか、うんうん、そうですね。選手の何を見てるのっていう、だってまだその、まあ、ゴリゴリに行ってきてるかもしれない、最初に初め行ってるかもしれないけど、うん、ピークでもないじゃないですか、うんうん、誰のどこ見てるのっていう。ああ気になります。いや気になります。これでもね、はい、あのまあ、皆さんもよく分かってないかも分かんないんで、はい、じゃあ説明しましょうか。はい、お願いします。あのまずは、はい、どのカテゴリーにいるかどうかで変わってくるんですよ。カテゴリーっていうのは解説者評論家としては、はいはい、まず、はい、ローカル局メインか、はい、東京メインかによって変わるんですよ。そうなんですね、はい、まずじゃあ、はい、あの仙台とかね、はい、北海道、はい、うん、名古屋、はい、大阪、うん、広島、はい、うん、福岡、うん、っていうのがまあ基本的にメインで解説をしてる方、ローカル局でってことですよね、はい、でそうなってくるとそのチームの仕事が主ですよね。そうですね、はい、うんうん、もし仮にソフトバンクでいうと、はい、その九州地区ソフトバンクのファンの人に向けての放送が多いですよね、はい、だから夕方のホークス応援、うん、コーナーとか、はい、朝の、うん、コーナーとかあるじゃないですか、はいはい、だからそういったところでホークス情報をメインに扱ってそのテレビラジオ新聞で情報発信していくわけですよね、はい、でそうなってくるともうその1球団だけ見とけばいいんですよ、まあ、大げさに言うと。そうですね、はい、逆にあのじゃあドラゴンズファンの名古屋の人が、はい、ドラゴンズファンの人がね、うん、あのロッテの情報とか別にいらないでしょ、はい、うんうん、阪神の情報とか、はい、ドラゴンズの1軍2軍を含めた幅広い情報を欲しいわけですよね、はい、そうですね。でそうなってくると、うん、そのチームだけ大げさに見とけばいいんで、はい、あのその1球団に結構何日もいますね、うん、その1球団に絞るじゃないですか、はい、絞ってじゃあ他の東京の人がいっぱい今見に行くとしたら、まあ、1週間2週間ずっといられるかもしれないわけで、はいはいはい、その間何見てるんですか選手の。だからもうその1球団に絞っていく人は、はい、もう毎日見れるんで、はい、毎日見たい人とか見たいことを変えて見ますよね、はい、もしくはピッチャーでも、はい、あのピッチングする日もあればしない日もあるんで、はい、あこのアイコンピッチングしたいな、あ今日するんだ見に行こうとか、はい、あ今日しないんだったらこっち見に行こうかなっていう、うん、であ今日1軍見たから2軍見ようかなとか、はい、っていうのを、まあ、事細かくその1チーム見たい人をちょっと幅広く見えます。まあ確かにもうだからもう逆に言ったら見れないことないです。見れないものがないです。はいはいはい、逆に、うん、ローカル局の評論と解説者の人たちっていうのが それが求められてる仕事なんで、はい、あとはその選手インタビューとか多分あると思うんで、はい、その選手インタビューをしながら、うん、その選手の今やってることとかの状態を見て、それを、まあ、後々のオープン戦公式戦に向けて、はい、その情報を出していきながら仕事に反映していく、はい、っていうのが多分スタンダードなやり方だと思うんですね、はい、でそれでそのチームが休みの時とかに他のチームが練習してたらそれ見に行ったりとか、はい、もし宮崎でやってたらじゃあオリックス、うん、西武、広島、ジャイアンツとか見に行ったりとか、うん、沖縄でやったら他見に行ったりとかっていうのを、はい、じゃあ今日他のチームも見に行こうかなっていうのはありますね、うん、そのローカル局の人たちでも、はい、一球団じゃなくてね、はい、でも東京でを主で仕事している人たちっていうのは基本的に12球団フルカバーしなきゃいけないんですよ。そうですよね、はい、どこの解説するか分かんないですからね、はい、でしかもその12球団のことをまんべんなく視聴者の皆さんとか、はい、読者の皆さんにお伝えしていかなきゃいけないんで、はい、どっか一つのチームに偏ることはできないんですよ。いやそうなんですよ。で佐藤さんも今年キャンプ行きますよね、はい、12球団やっぱ行くんですか。行きます。あだから行けないとこもありますよ、僕も他の仕事あるんで、はい、あの行けないとこもあるんで、はい、あの絶対12球団行くかっていうとそれは絶対とは言い切れないんで、はい、あのもしオープン戦があったらそこに行って、はい、2チーム見るとかっていうところで全部は見ようとしますけ ど、はい、でもその時に行くのはまず一つは、はい、まあ、僕だったら日刊スポーツとかラジオ日本放送とか、はい、あのテレビ朝テレ朝のグッドモーニングとか、はい、あのいろいろやってしまいますけど、はい、そこの仕事の委託を受けて、はい、選手のインタビュー行ったりとか、はい、この選手ちょっと見といてとか、
ていうのがあればその選手をメインに見ますね、はい、だ今年だと多分ロッテに行くと、うん、多分佐々木朗希見といてっていうことになると思うんで、はい、そうなるともう佐々木朗希ロックオンで、はい、ずっと動きを見ながら余裕ある時に自分が気になる選手を見たりとか、あとはもうその行く日、はい、あの最初だったかオープン戦期間中の中どこ行くところによって見方が変わりますけど、はい、僕は基本的にその委託を受けて見といてって言われた選手を見るか、はい、もしくは自分が気になった選手を見るか、うん、それか新しい選手を探そうと思ってなんかまだ出てきてないけど動きいい選手いるかなとか、うん、ピッチングとか見てたら足あんまり詳しくなかったけどいい球投げてるなとかっていうのを見るか、はい、その時々によってフォーカスする人変えますね、はい、ああそうなんですね、はい、なんかこうじゃあ気になる選手があの選手って今どんな感じかなって見に行くとするじゃないですか、はい、でもその選手の見に行ってるのってそのキャンプがじゃあ1ヶ月あるとしたら1日2日前じゃないですか、はい、その選手の何を見るんですか、状態とかだからどんなトレーニングしてるとか、はい、あとはどういう状況だとか、あと、はい、もしピッチャーと新しい球種とかトライしてるのかとか、なるほど、今どういう 状態にあるのかとか、足上がり速そうだなとか、はい、足上がりゆっくりしてるのかなとか、それってそのピンポイントで1日とか見るだけでやっぱ状態いいなとかって分かるもんなんですか、動きとか見てたらね、でも全部は全部分かんないですけど、うん、なんとなく仮説っすよ、ね、あとはもう一つ大事なことが、うん、はい、挨拶回りですよね、また今年も1年よろしくお願いしますっていう、はい、そのキャンプとかオープン戦も見に来てないのに好きかって言われても具合悪いでしょそこですか、いや具合悪くないですか、まあまあそうですね、やっぱり選手とか監督コーチの立場でも、はい、いやキャンプも見に来てないのにオープン戦も見に来てないのに、はい、いやそんな言われてもって思うじゃないですか、まあまあそうですね、何も知らない生で見に来てないのに取材もしてないのに、うん、なんでそんな好きかって言うんだってなっちゃいますもんね、まあ、それも僕は怖いんで、はい、あのちゃんと行って挨拶して、はい、佐々木キャンプ見に来ましたよって言って、あ、なるほど、うん、そっか、じゃあ挨拶をするっていうのも一つの趣旨なんですね、はい、まだ、まあ、要はあのプロ野球2月1日ってお正月なんで、はい、いわば、うんうんうん、あの開幕とキャンプインは、はい、まあ、2回お正月があるみたいなもんなんですよ、はい、だその年始の挨拶ですよね、へ、今年もまた1年よろしくお願いしますっていう、なるほど、はいはい、私もアナウンサーになって球場取材って、まあ、行かせていただくようになったんですけど、はいはい、正直そんなにその選手の練習見ててもなんか全くどこ見ていいか全く分からなかったわけですよ、それは分かんないでしょ、逆に分かったすごいですよ、見てても練習してんなしか分かんないんですよ、でもやっぱりその挨拶をして顔を覚えてもらって、うん、これからその取材とかにつなげていくために挨拶をすることに意味があるって言って、うん、言ってたわけですよ、うん、それですね、それは大事ですよ、解説者とかもそれなわけですね、はい、でそうなってくるとね、袴田さんだったらまだ東北じゃないですか、はい、仙台から久米島まで来てくれたってやっぱ嬉しいでしょ、その球団側は、まあ、仕事だったとしても、はい、来てくれたって嬉しくないですか、わざわざ、ね、そうですね、はい、まあ、その来て、うん、そういうのもやっぱ大事じゃないですか、そうですね、あの人よく取材来るなっていうので、はいはい、全く来ないのにパッて聞く人よりいつも見てあいるなと思ってる人に聞かれた方が、はい、なんか答えやすいですもんね、分からなくても、うん、見ようとしてることが大事じゃないですか、そうですね、はい、でそういったところでそしたらね、はい、ひょっとしたら何、はい、かの時に、はい、あって気づくかも分かんないじゃないですか、はい、ちょキャンプも毎年してたら、はい、今までこうだったのに今年からこうなってるとかっていうのがひょっとしたら気づくかも分かんないです、はいはい、であとはもう気づきをどこまで鍛えれるかですね、だ僕はいつも言ってるんですよ、キャッチャーで一番大事なのは感性、はい、そう感じれるかどうかっていう、あそのなんか去年と違うぞとか、あれ、うん、これなんかおかしいんちゃうかっていう、それが間違っててもいいんですよ、はい、その合ってるか間違ってるかは、はい、その次の問題なんで、うん、どっちでもいいんですけど、はい、何が大事かっていうと、あれって思うことが大事なんですよ、はい、えなんでって思うことが大事だと思う、うんうん、それを思ってたら分かってきたら、去年はああいう感じでしたけど今年こうですよねって言われたら、はい、聞かれてることしたらえめっちゃ見てくれてるやんって言ったら、で自分がやってることって正直喋りたいじゃないですか、はい、いや今年はこういうのがあって、うん、って言ったら、だからもっと密になったら知らない情報教えてくれたりしますよ、はい、あそうですね、なんか解説者になってもやっぱ感覚って研ぎ澄ましてないといけないんですね、やっぱり、いやそれはもう研ぎ澄ましてしまくって、はい、仮説立てて、はい、当たるかどうかですから、ね大変ですね、解説者の取材も、いや本当大変だと思いますよ、みんななんかね、
好き勝手外から言うだけで楽でいいなって言いますけど、これはあの江本さん、江本武則さんとも話して言ってたんですけど、はい、僕らも弱肉強食なんで、どんどん解説者増えてくるわけじゃないですか。まあ、引退したらそれを狙ってる方っていっぱいいますからね、はい、であの僕で言うと日刊スポーツ、日本放送もそうだし、テレビ朝日の朝の番組とか、レギュラーで出させてる、はい、ベイ FM とかもそうですけど、全部1年契約なわけですよ、はい、だからあの、まあ、めでたく2020年も契約更新しましたけど、はい、契約打ち切られる可能性もあるんですよ。複数年契約じゃないんで、はい、1年契約の、まあ、いわばもう業務委託契約みたいなもんじゃないですか、はい、だから僕らも弱肉強食で、はい、ダメだったら切られるだけなんですよ、はい、そうなってくると、でしかもこれっていう評価がなくないですか。あ、確かに、もう印象ですよね、はい、アナウンサーさんもそうですけど、はい、僕ら解説者も評論家もそうですけど、はい、何が正解って分かんないですか。分かんないです、分かんないです。もうそれって見てる方 その印象とか、はい、そういうもので決まるもんなんで、はい、別になんかその読みがめちゃくちゃ何点とかないですもんね、はい、ないじゃないです か、はい、なんか今日の解説何点とかないじゃないですか。ないですね。解説いい確率3割何分とかないです。ないですね。野球とかも超簡単なんですよ、はい、誰からも評価できる数字がすぐ出るんで、うん、はい、でもこの解説者評論家になってめちゃくちゃないんですよ、その評価の基準が、ね、だから僕は一切評価を気にしないんですけど、はい、あの基準がないんで、だって同じこと言っても、はい、あのいやめちゃくちゃ佐々木いいわっていう人もいれば、うん、クソやろこいつっていう人も絶対現れるし、うん、でまあこれからね順位予想しますけど、はい、そんなまだあの開幕もしてないのに、はい、あなたの球団最下位ですって言ったらそんな気分悪いでしょファンの人も。まあまあそうですね、はい、うんうん、でそうなってくると、はい、一喜一憂でめちゃくちゃ罵倒されることもあるんですけど、はい、どうせ同じこと言っても、はい、あの罵倒されたり称賛されたりが変わるんだったら、はい、もうそんな気にする必要ないっていう、自分が正しいと思ったことをどんどん発信して言っていって、その代わりめっちゃ勉強するよっていう、はい、でそれが当たってるかどうかはそれはもう次の問題で仕方ないと、でそれであの雇ってくれてる人たちが評価してくれれば評価されてるのかなっていう、ね、うん、そうですね、思うだけですよね、はい、まあ、解説者もだからそののんきに喋ってるとか、まあ、そういう人いないと思いますけど、いますいますいますだからすごく真剣な思いでキャンプの取材に行って、はい、あいつ行ってるんだよっていうね。そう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 、だから適当なことばっかり言ってるわけじゃないっていうね、はい、でもまあ別に叩かれてもいいんですよ、はい、叩かれるうちが話ですよね。そうですね、コメントないよりがあった方がね。そうですそうです、はい、どんどん出してください。はい、お気に入りください。そんなにへこたれるような男じゃないっていう強そうですよね。どうやったらへこたれるんだろうな。はい、そうですね、はい、何したらへこたれます。まあその時が来たら分かるかも分かんないですね。そうですね、はい、思いがけないとこでへこたれるかもしれないですもんね。その可能性はあるですね。はい、はい、まあ頑張っていきましょう、はい、はい、ということで解説者がどこ見てんのっていうお話でした。はい。